リーマン金額で接続をやってたんですけども、ベクトルの微分というものがありますよね。こういうようなやつですね。これをこう、これこう説明したわけなんですけども、ベクトルになりますよね、これね。分子ね。ベクトルの微分って何かっていうと、ベクトルって成分があるじゃないですか。関数だと成分一つですけども、ベクトルだと成分が2つとかありますよね。その各成分を関数ですから、その関数の各成分を t で微分するという意味ですね。そういう意味ですよね、ベクトルの微分ってね。これちょっと、分かるとは思うんですけども、一応説明しておいた方がいいかなと思ったので、ベクトルを微分するってどういうことかっていうことが、多分、分かるとは思うんですけどね、分かるとは思うんだけど、ちょっと一応補足しておいた方が良かったのかなということで、一応補足しときました。以上です。